皆さん、こんにちは。ノイロン番組のノイロンです。今回ですね、ちょっと顔見えてないんですけど、ノイロンです。皆さん、ポップ作りって知ってます？私はよく見るのはドン・キホーテとか、まあ、ビレッジヴァンガードとかなんですけれども、今回はノイロンのスクイーズショップにポップを飾ってみたいと思います。でこれなんだよと思ったかと思うんですけれども、見てください。ちゃんとノエロン番組仕様のスクイーズのポップ作り用の紙をね、作って印刷しましたので、まずこれ切ります。私が持ってるポップはビレッジヴァンガードさんみたいに面白いポップをね、作ろうと思います。一つはね、思いついてるんですよ。まあ、書いてからお楽しみなんですけれども、取り間ね、切ります。まあ、ノエロンのポップこんな感じになってます。スクイーズって書いてあって、それノエロン番組 TV って書いてあるんですけども、はい、いきます。ポップ、でででん、取りまつぶそう、ちょっとつぶだったりして、ちょっとやだー、間違えてかも、あ、よかった、あってた、取りまつぶそう、これね、飾ります。取りまですよ、取りま。はい、続いていきます。続いては字をデコる感じでやっていきます。字をデコりつつね、やっていきましょう。これ字デコろうとしたんですけれども、ちょっと次も書いていきます。はい、はい、ちょっとちっちゃいバージョンもね、作ってみました。これはノイロン番組をいつも見てくれてる方ならわかります。続いての言葉、怪獣専用になります。これはね、わかる人にはわかるしね、わかんない方はわかんないんですよ。初めて動画を見る方はちょっとなんだよって思ったかもしれないんですけれども、最後はポップをね、飾って終わるのでわかります。私はそれの T シャツも売ってますから、 T シャツもありますから、ぜひ買ってください。ノエロン T シャツです、それ。私怪獣描けなくない、多分。ちょっと待ってね、ごめん、怪獣私描けないわ、マジカル。私今日怪獣の服着てんの、怪獣描けないっていう怪獣と調べたらもうウルトラマンしか出てこないわ。手が3本なのね、かわいい。 OK、 これ多分色塗ればちょっと分かりやすくなる。怪獣ってさ、なんか緑色のイメージない？茶色？何色だろうね。怪獣オレンジにしようか。オレンジじゃないか。青色か、やっぱり。青か。怪獣青か。はい、こちら。怪獣専用。気になりますね。はい、2個作りました。じゃあこれからちょっといっぱい作っていきます。はい。作ったのをね、今見せますね。7枚作りました。はい、こちら怪獣専用、トリマツブゾウ、オイニーバイヤー、カメの親子、フクロウの、これ音のやつなんですけど、普通ホクロウってホーホー鳴るじゃないですか、あれピューピュー鳴るんで、ホーホーピューピューって鳴りました。コジカルさんコーナー、ここですね、ここら辺コジカルさんコーナーなんで、B 型専用、はい、こんな感じになります。で、7枚作ったんですけど、多分しょっちゅう買えないからラミネートします。今日はこの紙一つがだいたい A4 の4分の1ぐらいの紙なんで、結構ぴったしなんですよ。消しカス入った。私ラミネート基本的に2回やる派なんで、もう1回やります。そうね、こういう暇な時間ね、スクイーズを、てってれー。あ、最近ノイロンこのショップ映してなかったんですけど、すっごい変わりましたので、ちょっと紹介も兼ねつつね、貼っていきます。これをドンキのポップも好きなんですけど、やっぱりビレバンのポップって面白いですよね。はい、
全部切り終わりました。あったまってる。でまずここで貼っていくもの、ここですね。はい、このこれ、これをここに、よいしょ、入りました。これの血液、これがね B 型って書いてあったんで、これ B 型専用なんで、もうあれですね、ベーチバーガーとか商品に貼ってるんで、これに貼ります。はい、こんな感じで B 型専用、私は B 型です。だって私 B 型だし。はい、続いてはここら辺になります。これもイチゴの匂い消えてるんですけれども、ブルームのイチゴの、うーん、ということで再現しすぎてビビるスクイーズなんですけれども、うーん、本物のタマネギ、オイニーバイヤー、これね、ここら辺全体的にそうなんで、桃もクソいい匂いしましたね。うーん、上のオニオンとか飾ったりとか、横に飾ろうかな、こうやって。これはね、スクイーズの匂いなんですよ、すっごい。はい、一番オイニーなバイヤーなのはこれかな、この、うーん、パンの匂い。え、待って、濡れてる。あ、水スクイーズが多分。やばい。こいつが割れてる。ほら、やばい、割れてる。ほら、上が割れてる。緊急事態。ティッシュ。あ、ここのこれがめっちゃ、芝生がくそ濡れた。ちょっと待ってくださいね。緊急事態すぎて、パニクってますんで。はい。パンです。パンです。一番匂いがやばいのこれかな、本当に。はい、ということで、続いていきましょう。鶏まつぶそうはどこでもあれなんですけど、どうしようかなと思って、パンとか置こうかなと思ってます。はい、続いては、ここですね。ここの2段がコジカルさんコーナーになっているので、どうしよう、ここ。OK。あー、ちょっと違うな。はい、こちら、こじかるさんコーナーなんだけど、ちょっと待って、そしたら見えないわ、これ逆に。ここでいいわ、もうここでいいわ。こうするわ。はい、じゃあこんな感じで、こじかるさんコーナー、こんな感じになります。で、怪獣用なんですけど、これも、これ一応怪獣用なんですよ、これ。だけど、ちょっと違うんで、これどうしようかなと思って。あの、この3つあるんですよ。これと、めっちゃキッキャの、これと、ノーマルのやつ。こちらになるんですけれども、どうしましょうかね。ここにこれ飾って、こうするか。今度はいいかな。あ、すごい。もう止まってるわ。まあ、ここはじゃあ一回このまんまにして、こっち側にやります。はい、続いてパンのところなんで、まあ、鶏まつぶそうってやつを、ここにするか。ここに一個やります。はい、こんな感じで取りま、つぶそうで、亀の親子はここなんですよ。亀の親子いっぱい入ってるんで、ここはもうカード入れるだけでいい気がする。こうやって亀の親子ってカードだけ入れてきます。最後、怪獣専用なんですけれども、先ほども紹介したんですけど、3つのね、やつなんですけれども、ここにこうやってペタッと貼っとくか。怪獣専用。ペタ。はい、ということで、今回はポップを作ってね、お題のショップをちょっと改造したんですけれども、やっぱポップがあるとないとだけではね、全然違いますね。うん。いい効果が出てます。これを、ここに。よいしょ。だって私 B 型だし、上のオニオンとかが飾ったりとか、ここに飾ろうかな、こうやって。で、こじかるさんコーナー、こんな感じになります。はい、こんな感じで取りま、つぶそう、こうやって亀の親子ってカードだけ入れてきます。来た。それではキャベバイ。